なんか足りなかったみたい。おかわり。何やってんのコナン君。おかわりって何よ。コナン君。違うよ。まったく、ちょっと目を離すと何するかわからないんだから。子供のくせにお酒なんか飲んじゃって。だから違うんだってば。お父さんみたいなことしないでよね。俺小五郎、俺拳銃の二人合わせて15のってキッドの予告時間まであと5分だ。各自配置につけ。はっ。やってるやってる。にしてもでっけえ屋敷だな。まあその方がやりがいがあるってもんよ。この怪盗キッド様にとってはな。さてと、音はどこかな。なんだ、どうした。ゲロロ。紛らわしい休み、寝ぼけおって。すまんゲロ。おいおい、化け物屋敷かここは。とにかく早いとこ仕事を済ませて帰るとするか。あなた怪盗キッドね。そんなに怒ると可愛い顔が台無しですよ、お嬢さん。よかったら音のありかをお教え願いたいのですが。剣道場の中にあります。ありがとう、お嬢さん。キッド様。道場まであんのか、この家は。お待ちなさい。あ？ここから先通すわけには参りません。こんな竹刀などお捨てなさい。美しい女性には美しい花がお似合いですよ。いやだか。それでは奥様、失礼。キッド様。くそー、妙に手間取るな。待て、怪盗キッド。こそ泥目成敗してくれる。おいおい、またかよ。おのれキッドめ、よくもわしの妻と娘をたぶらかしおったな。待てキッド。やべ。今宵のあなたは最高に魅力的ですよ。バカ、母上にそのような色仕掛けが。キッド様。くそ、この体じゃどうにもならねえ。そうか、あの薬。この薬でなんとか。来た。もうしっかりしてよお父さん。漏れそうだ。ヨーラン、久しぶり。元気してたか。お父さん。はい。お父さんが2人。このひげ、まさか。貴様キッドだな。キッドが俺に変装してるんだ。何？どこだどこだ。キッドはどうだ。やべ。キッドが逃げたぞ、こっちだ。待
たどり着いたぜ。さてと、どこに隠して。ほうとう見っけ。あ、ボス、そのほうとうを俺に渡してくれねえか。待ってたぜ、艦長キッド。艦長って、怪盗だこのとんがり頭。俺は刃だ。やるな、艦長キッド。怪盗だって。ほうとうはいただいたよ、とんがり頭くん。くそ、早くなんとかしねえと。もう少し飲めば。くそ、どこへ逃げやがった。どうかしましたか、中森警部。貴様、確か。服部くん。そう、僕は服部。服部？待て、キッド。じゃあな、ほうとうはいただいていくぜ。見事な身のこなしじゃ。まるでネズミことを次郎吉の言うじゃわい。悪いなじいさん、俺は義賊じゃないんでね。あばよ、とんがり頭。行け刃。一体どうしたって言うんだ。なんでこんなことに。くそ、それになんだこの朝から気になってる妙な違和感は。朝から、そういやあいつら。それにあいつ。そうか、わかったぜ、何もかも。あれは黒金刃。目に物見せてくれるわ。砲撃準備。撃て。おお、綺麗な花火じゃわい。おお、その刀はもしや。ええ、キッドが狙っていたほうとうです。どうぞお返しします。ありがとう。で、キッドは。ああ、キッドならそこにいる刃くんが追い払ってくれましたよ。そうですか、刃が。そうだ、まだお名前を聞いていませんでしたな。僕は工藤新一、探偵です。あの有名な高校生探偵の。それはそうと、僕は朝から奇妙な違和感が頭から離れませんでした。それがやっと分かったんです。まず探偵団の諸君、あゆみちゃんはいつものカチューシャでなくリボンをつけている。玄太君の10円ハゲは向かって右側にあるはずなのに今日は左側。光彦君はいつものそばかすがなくなっている。そして毛利探偵、額に垂れている前髪が2本のはずが3本になっている。そして最後に蘭、前髪の分かれ目がいつもと逆だ。一体それはなぜか。それはコナンくん、ちょっとコナンくん、起きなさい。もう早くしないとみんな迎えに来ちゃうよ。ったく夜遅くまで漫画なんか読んでるから寝坊しちゃうのよ。はーい。いつまでも片付かないから食事先に済ませちゃってね。やっぱりな、夢だと思ったんだ。
夢だとな。